ちぃ、チュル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 。あ、メジロが鳴いてますね。ジュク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 。お、シジュウカラもいますね。ギョッ、ケレレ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 。今度はアオゲラだ。ほう、ホケキョ。ウグイスまでいるようですね。にぎやかな森だな。これ、私の鳴き真似合ってますか？似てはないですけど、特徴は捉えていると思います。いや、聞いたこともないのに原稿に泣き真似やれって書いてあったんで、見よう見真似でやってみて大怪我しました。やっぱり実際に森に行って鳥を観察しながら鳴き声聞いた方がより早くマスターできると思いますよ。いや、私別に鳥の鳴き真似マスターになりたいわけじゃないんで。チチ。え、今のはホジロです。チ。今のは舌打ちです。ZIPFM オリジナルポッドキャスト、こんにちは、ヒラリーです。ウッディーラーの樋口です。 ZIPFM オリジナルポッドキャスト、ウッドキャスト。この番組は森と人の距離を近づけるプロジェクト、ウッディーラーの樋口さんと、いつかツリーハウスを作ってみたい私ヒラリーが、ものづくりと森づくりをつなげる自然まみれのプログラム。ぜひ最後までお付き合いください。オープニングで鳥の鳴き真似やりましたけども、森にはたくさんの鳥がいるんですよね。そうですね、一年中見ることができる野鳥もいますからね。お、森でバードウォッチングとかもいいですね、はい、さて、以前のエピソードでチップ FM とウッディーラーとのコラボアイテムとしてフードプレートができるまでのお話を紹介しましたが、他にもウッディーラーではどんなものをこれまで作ってきたんですか？はい、アイテムもいろいろあるんですけど、うん、まあ、お店の装飾だったりモニュメントを作ったりもしてきたんですよ。お、そういうこともやってるんですね。例えばですけど、名古屋のね、こう家具作ったりしている八家具っていうところがあるんですけども、うん、まあ、そういったところでもコラボしていろいろプロダクトを作ってきました、うん、あとは豊田市内のデザイン事務所と一緒に、はい、御朱印帳、あ、はいはいはい、ちょっとこう若者向けのデザインの御朱印帳、木の表紙の御朱印帳だったり、絶対おしゃれじゃん、はい、あとは、このすぐ近くに百貨店さんがあるんですけども、はい、まあ、そこで SDGs のおせち、あ、まあ、それの重箱、はいはいはい、まあ、今年も毎年毎年作らせていただいてるんですけども、うんうん、まあ、そういったものもやってたりします。中にはね、ウッドデザイン賞を受賞したものもあるんですよ、うん、グッドデザイン賞じゃなくてウッドデザイン賞っていうのがあるんですか？はい、そうなんです。木の良さや価値を再発見させる製品や取り組みについて、特に優れたものを消費者目線で評価し表彰するのがこのウッドデザイン賞になります。まあ、2017年でしたかね、うん、ここからスタートしたものなんですけども、まあ、これまでいくつか受賞させていただいております。うわ、すごいですね。あとはね、ヒラリーさんにも一度座っていただいた、うん、木製のチェア覚えてますか？あ、覚えてます、覚えてます。なんか小さい丸太がいくつもね、このつながってる椅子ですよね、うん、そうですね、並んだこう象形の丸太にウレタンクッションをこう仕込んでですね、うんうんうん、まあ、オリジナルの革で、まあ、仕上げていると。あれもうものすごくおしゃれで、すっごい欲しかったんですよ。何回も座っちゃってね私も、はい、なんかすごい仕事ができる人の、うん、でちょっとおしゃれ意識高めのデスクにありそうな感じで、うん、でもすごく高かったイメージありますね、はい、まあ、あれはね、確かにちょっとフラッグシップっていうか、うんうんうん、まあ、そういう形で作ったんで、ちょっと、うん、お値段は張りますね。でも相談手段ではそういうものも作ってくれるってことなんですよね。はい、そうですね、まあ予算もね、いろいろあると思うんですが、いろいろ前向きに取り組ませていただいております。ちなみにその椅子をじゃあ作るってなったら、どれくらいの予算は、これはないと無理だよみたいなとかあるんですか？うん、まずね、椅子とか、うん、まあ、何でもそうなんですけども、はい、まあ、例えば椅子ということにしましょうと、うん、誰が何人でとか、どういうロケーション、まあ、例えば室内なのか屋外なのか、まあ、そういったことも全部ヒアリングさせていただいて、うんうんうん、であとは、まあ、本当に使い方、置く場所とか、
でな、どういうためにやるのかとか、うんまあ、そういうのも全部ヒアリングしてってデザインしていくと。あ、じゃあもう全然変わってくるんですね。それで、でなんでそこまで根掘り葉掘り聞いていくのかっていうことになると、うんうんうん、まあ、室内なら室内のその木材の仕上げ方、あ、こういうのがあるんですよ。で外は外のそのなんか雨降ったり、うんうん、日に焼けたりとか、まあ、なんか腐っちゃいけないとかね、うんうんうん、あと風で飛んでっちゃいけないとか、あ、重たくしたいとかそういうのも、そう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 、いろんなね、そういうその時と場合でいろんなデザインとか形、重さ、まあ、こういったことをやっていかなきゃいけないと。ウッディーラーではこのワークショップもやってるんですよね。はい、以前ねアロマスプレーの体験少し紹介しましたけども、うん、しましたね。まあ、そんな感じで定期的にねワークショップは開催しています、うん、で今ねデュールシロフォン、シロフォンという、うん、そういう楽器を作ったりもしていますよ。楽器なんですか、はい、シロフォン、どういう楽器ですか。まあ、そのシロフォンって、まあ、いわゆる木琴、うんうんうん、木を使ったこの打楽器、うんうん、はい、これはね、なんていうんだろうな、ドイツ発祥の、うん、まあ、子供のおもちゃ、日本でいうねこのなんかでんでん太鼓みたいな、あ、あるじゃないですか、紐でついてて、そうそう、なんかコロコロコロって回してテンテンテンって、あれ版で、うん、そのドイツだとこう子供がそうやって音を鳴らして、うんうんうん、なんか遊ぶようなあやすみたいな、まあ、そういうおもちゃですかね、はい、でどういう形なの、はい、まあ、長さの違う木をね、うん、使ってこう筒状、うんうんうん、細い板を、はい、まあ、筒状にこう作ってですね、うんうん、その中にビー玉を入れてこう転がすとカラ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 っとこういい音がねこう響いたりするんですよ。へー、ビー玉で鳴らすんですね。そう、まあ、なんか本当はねこう木琴のバチみたいなもので、うんうんうん、コロコロ転がして触って、うん、叩いたりして音を出すんだけど、うん、やっぱりねお子さんで作るワークショップなんで、例えば家に持って帰ってなんかバチで遊んでたら、うん、折れちゃったりとかすると、うん、取り替えが効かないんで、うんうん、ビー玉だったら、まあ、なんかなくなっても100均で、まあ確かにね、買ってこれると、まあ、そういうようなことで、まあ、ワークショップではそういうことでビー玉入れてやってますね。木の表面に絵とかいろいろ描いたりして、なんかその時のお子さんの思い出とか、まあ、ずっとその残しておけるっていうことで、まあ、なかなか人気になってますので、まあ、ぜひやってもらうといいかもしれませんね。ワークショップ参加したいなって方どうしたらいいんですか。はい、予約を受け付けてるこのワークショップに関しては、うん、まあ、じゃらん遊び体験予約サイトから予約ができますので、うんうんうん、気になった方はうちのウッディーラーのホームページ、うん、ウェブサイトに行けばワークショップこちらっていう、うん、そのタブついてますので、そちらから入ってってもらえばと思います。わかりやすい。ぜひちょっと皆さんこのワークショップもね、でそして木に関する相談とかもぜひ、うん、ウッディーラーまでしてみてください。はい、ウッディーラーではですね、なんか森とか木で何かやりたいみたいな、うんうん、ざっくりしたねこう相談、それぐらいでもこう順番にうちらでヒアリングすることによって解像度上げて、うん、なんか形にしていきますので、ぜひ何でもご相談ください。ああ、私もワークショップ参加させてもらいます。まあ、参加費はちゃんといただきますけどね。あ、そうなんですね。割引とかはないって感じで、うんうん、わかりました。ウッドキャスト次回もお楽しみに。森は暖かい、ヒラリーには値引きしない。